発信してるんだね。ちゃんと客で買って。使い込めば使い込め。もうやってるじゃんそこ。遊び方教えてください。餃子。4個いこう。4個。あ、持ってけ。ハマって長いです。でもこのメガネまだ3年目だから。これなるでしょう。はいはい。これでいきますよこれ。はいはい。できた。できました。いただきます。今参加するのは早いですね。早い早い、もうアルコールランプだもん。次の5ボルト。5ボルトぐらい。それ0.5アンペアマックスで2.5ワットかな。これでじゃあ大木さんが今からさ肉持ってきた。ああ食べようしよう。ウインナー蒸し焼きにしてみるか。ああ、そうしましょう。やってみて、やってみて。ぜひ。じゃあ持って。さあ、ここでは餃子焼くぞ。いや、蒸し焼きしちゃうよこれ。ほらほら。ほらほらほら。さあお父さんそんな暇はないぞ。こっちも焦げたらこっちは残念だぞ。焦げると開けてみるよ。ほらほら。ああもうだいぶ蒸し焼きになってるから。蒸し焼きになってるからちょっとこれひっくり返して焼き目つけるよ。そう。いいじゃないこれ。いけるじゃない。おちょっとずれた。元からずれたな。オッケー。よしこれでもう少し。グリルっとこうね、いいですね。火力いると思いますがどうかな。もうまだ早いね。ちょっともう一度見てみるよ。ほらどうよこれはうまそう。これどうなのよ。あ、いいじゃん。あ、いいじゃん。これはすごくいいじゃん。これすごくいいじゃん。もううまい。これとかこれとか食べていいよ。ほらこうやってやると出ちゃう。ほらこれ不思議だろう。ほらこれこういう感じ。まだか。じゃあちょっと燃やしちゃうぞ。ほらほらもっと焼かなあかんのいっぱいあんねんから。これぐらいかな。はい。ああこれ絶対熱いやつだよな。ありがとう。熱いからなこっちもハンドル取らなきゃ。はいもうこっち。少し酔っ払ってますから。いいですね。人そうだろうなと思って。ほらほら。ほらもうこれこそ炎のこれ料理ですよこれ。すごいね。いやまあお嬢さんはいはい。やったやった。こっちへ来て。あ、美味しい。そうだ冬でも暖かいよねこれだと。飲めばね。これ背中まであったかくなる。そう。暑いもん。そうなんです。汗だくになりますから。どうであったかすぎる。このさこの焼肉いいよ。別に網なんかいらないもんねこれ。もうこれでさ。これだったら最高です。最高でしょ。もうこれこのままやっちゃうんね俺。これちょっとやりすぎかこれ。今風向きはそっちだからそっちの方がいいな。まあ国内産使いたいよね。まあこれだけ耐えられるもん。これはでもこれ美しい感じがするな。じゃあ5番サイズでかくてもいい。大きくてもいい。じゃあ